ためのドリルのインソールツイストドリル、こちらを紹介します。ための時に股関節を曲げる動きと閉じる動きをするんですが、この時に膝が内側に入ってしまったり、まあ、ガニ股になりすぎてしまったりということがあります。特に多いのが内股になる場合なんですが、こういった選手はこのドリルが有効的になります。やり方は後ろの足、私は右バッターなので右足になりますが、地面に足をついたままなんですが、少し外方向に力をかけます。地面をひねるような感じですね。例えばこうなっているとして、これを少し足の向きが変わらないんですが、外方向にひねっていくと足首、膝、股関節、これは揃ってきやすくなります。これで股関節屈曲と内旋の動きを作っていきます。ここから少しひねってくるって感じですね。これでいい位置関係になってくるので、これでためを作っていきます。どうしても体が前に突っ込んでしまう人は膝が中に入っている場合が多いので、そのような方にはとても有効なドリルになります。ぜひやられてみてください。